美保海岸にまた来てます。で今日早朝で風結構強いんですね。今日はサップで釣りに出るサップフィッシングにやってみたいと思います。仕掛けはジグサ引き使ってやりたいと思います。じゃあ準備していってきます。まずサビキでちょっと様子見たいと思います。ケイムラが入ってます。うい、北枕マジサバちっちゃいねー。うわ来てうわいやよいしょあ、念仏台だった卵が2匹釣れましたうわー、念仏台念仏台大好き、念仏台